こんにちは、ゆっくりフリースキーです。今回は、2025シーズンに向けて発売されるフリースキーのエントリーモデルをいくつか紹介していくよ。スタンダードなシェイプで軽量、扱いやすいフレックスといった特徴でフリースキーの楽しさを手軽に味わえる板になっているよ。スイッチやトリックをしなくてもレジャー用の板として汎用性の高い滑りもできるので、よかったらチェックしてみてね。それじゃあ、ブランドのアルファベット順に紹介していくよ。1. アルマダ ARV84 税込み定価65,000円。センター幅 84mm、R は 164cm で 14.5m。 2. アトミック Vent 85税込み定価73,500円。センター幅 85mm、R は 165cm で 14.5m。 3. ブルーモリスリバース税込み定価58,300円。センター幅 85mm、R は 160cm で 12.5m。 4. ヘッドオブリビオン79税込み定価71,500円。センター幅 79mm、R は 15.2m。 5. K2 オーメン85税込み定価55,000円。センター幅 85mm、R は 169cm で 14m。 6. K2 リコナー92税込み定価62,700円。センター幅 92mm、R は 169cm で 16.9m。 7. ラインハニーバジャー税込み定価81,400円。センター幅 92mm、R は 16.5m。 8. サロモン QST スパーク税込み定価55,000円。センター幅 85mm、R は 164cm で 15m。 9. フォルクルリボルト81税込み定価65,000円。センター幅 81mm、R は 158cm で 16.3m。 10. スマクルーズ税込み定価86,900円。センター幅 83mm、R は 168cm で 18m。 特徴ごとに少しまとめると、エントリーモデルとしてはど真ん中的なスペックで、滑りごたえと遊びやすさのバランスの取れたオールラウンドな感じが ARV84 Vent 85オーメン85 QST スパーク、少しスリムなシェイプでシャープなターン、コブ用のスキーとしても相性が良さそうなオブリビオン79リボルト81ソフトフレックスやロッカーといったバターやプレスがしやすいスペックで、グラトリでノーズバター3やってみたいなんて人に、リバースリコナー92ハニーバジャー、クルーズ、といった感じかな。強いて言うならな部分もあるので、まずは気に入ったデザインで選んだりするのも間違いないと思うよ。それとスキーの販売価格は発売当初から少し割引されてたりする消臭感があるので、定価よりは多少安く手に入ると思うよ。気になるものがあったら通販サイトを覗いてみたり、お店に足を運んでみたりしてみてね。今シーズンはツインチップを履いてスキーを楽しもう。それではまた次回。